足元にご注意ください。発車します。お座りください。次は大沢三鷹市西部市政窓口前、三鷹消防出張所、大沢出張所前でございます。住まいづくりのことならハウジングプラザにお越しください。朝日新聞総合住宅展示場ハウジングプラザ三鷹へはこちらよりお越しください。中央線勝田海駅方面の方はお乗り換えでございます。発車します。お座りください。次は第二小学校前でございます。お客様にお願いいたします。バス停付近での喫煙はご遠慮ください。小田急バスでは地球温暖化を防止するためアイドリングストップを実施しております。このため冷暖房効果に影響を及ぼす恐れがありますが、お客様のご理解とご協力をお願い申し上げます。次は野崎1丁目でございます。三鷹警察署からのお願いです。息子や孫を語り、大事な書類が入ったカバンをなくしたなどの電話はオレオレ詐欺です。絶対に現金を渡さないでください。これだけのカバンが捨てた、それは詐欺。次、止まります。扉が開くまでそのままお待ちください。バスから降りるときは自転車と歩行者に注意してください。発車します。